週。バスにかかってる間だから。右コーナーは大丈夫。右は大丈夫。後ろだけ出ます。なんだろうな。なんか白でちょっと分かりにくいですね、音は。なんか吸ってる感じの。なんやろ。まあちょっとタイのスキードもあったけど、なんかわかる。あの症状。なんやろ。なんやろあれ。